そう、彼氏がいませんって。ごめん、こんな質問をしてしまった僕が悪かったです。申し訳ございません。申し訳なかったです。悲しい気持ちにさせてしまった。こんな気持ちで僕は聞いた、こんなつもりで僕は聞いたわけじゃないんです。彼氏いないと、はあ、悲しい。いや、ちょっと待ってよ。なんで彼氏がいないことで悲しんでるの？君には僕がいるでしょ。ほら、なんで彼氏がいなくて悲しいって言ってるの？どういうこと？僕じゃ満足できないっていうことなのかな。ああ、そうだよね、そうだよね。はいはいはい、わかりました。僕じゃ嫌ですよね。彼氏が欲しいですよね。はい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 、まあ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 、まあ、いいですよ。はい、彼氏欲しいんだもんね。ルト君がいるから大丈夫。ルト君彼氏です。ルト君いたら十分、十分。ルト君しか勝たん、ルト君で十分です。ルト君がいればそれでいい。あ、ちょっと元気になってきました。僕もちょっと元気になってきた。ありがとうございます。